こんにちは、柏秀樹です。サーキットをもっと楽しみましょう。いやー、もう2人ともね、結構アドバイス通りしてくれていい感じになってきてました。メリハリがつくっていうのはとても大事だし、滑らかなパワー制御いい感じになってきました。大関さんもね、ちょっとずっとビビビビビってリミッター効いた状態にもなるけれど、メリハリもだいぶ出てきた。実際タイムも2人とも縮まってます。さて、次の今度はね、もうワンステップ上がっていきたいんですけれど、一つはパイロンを置きます。パイロンを置いて、そこにラインをかすめていくっていうね、そのかすめていく時のラインっていうのを、いわゆるタイムを出すための、ラインでもあるんだけれど、その狙ったところに行くためには、ラインをトレースするためには体の移動、曲がる、そのいわゆるきっかけですね。でそれをきちっとやってもらうことによって、皆さんほとんどね、誰でもタイム上がっていくようになる。だからただ単に直線をピーッと出してカーブをトロトロでいく、メリハリをつけることで、まずタイムを一気にドンと上がる。そのメリハリがついて、ブレーキもグーッとかけられる、その余裕ができたら、今度はね、パイロンを目標にきれいに入っていく。そのために4つのアクション、4つのフォームを自在にこなせるようになるといいなということなんです。それが課題になります。でもそうは言っても、怖いと思ったら絶対カーブは無理しない。でもその分、直線はちゃんとブシャー、カーブは手前でギュッ、それでだんだん奥へ持っていく、ブレーキをね。でフォームを加えていくっていうことです。お分かりですか？はい、うん。で尾崎さんにはブレーキをシフトダウンも教えてあげたでしょ。こうスロットル行ってるままでギアをね、クラッチをポッて出た瞬間にギアをちょっとやると、3から2でこうと全然滑らかにシューっていける。はい、で小野塚さんにもお伝えしたように、カーブ曲がってる時にアクセル開けたままブレーキでギューッとやって、コーナリング終わったらブーッと離す。つまりどちらにしてもサスペンションがグーッと沈んだ状態を、コーナリング中に今度遠心力によるサスペンションの沈んだ状態に置き換えていくだけなんだよ。ギューンと減速してカーブを一定で、それからまた加速するとフロントフォークが伸びる。伸びたのは縮んでいって、そのまま回ってのこう伸び上がる。それが途中でこういうになると、それはタイヤを抑える力が変わるから、滑ったり、あるいは穴の望む方向とは違うところへ行っちゃう。それだけのことです、ね。ということで、今からその4つのアクションと4つのフォーム、パイロンをかすめていくため必要なことをメリハリにプラスしていきます。ぜひその辺を後半ね、しっかりとレベルアップしたいと思いますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。
いやー本当に速くなったね2人ともね、すごい。いやただ速くなっただけじゃなくて安定感も出てきたんで、やっぱりほら危なっかしい速さじゃなくて安心感のある速さという意味ではね非常に良かったんですけど、具体的にはどうしてその詰められた部分っていうのは自分でも実感できたと思うのね。まずは大関さんからどうですか。初めにアクセルを全開に開けるっていうのがやっぱりちょっと抵抗感があって怖くて、それを初めローから始めてアクセル全開に開けるっていうところから始めて、最終的に午後にメリハリっていう部分で、まあ、加速するとこは加速する、減速するとこは減速してコーナーを曲がるっていうのをやったら、すごいメリハリがついた分立ち上がりとかストレートが速くなったんで、タイムがすごい縮んで、そう自分でもびっくりしました、ね、最初は60秒ちょっと超えてたのが最終的には45秒ぐらい、5秒台出たっていう、すごいよね。どんなに伸びるんっていう感じでね、伸びしろがねはい、とても良かったんですね。はい、小野塚さんもねすごい午前のいろんな基本練習やった後にぐいぐいまたタイム上がっていきました。どんなところで具体的に今日実感したかな。やっぱり一番実感したのはコーナーでのパワー制御、ブレーキで、それとあとグリップポイントですね、コーナーからクリップポイントね、はい、クリップポイント、はい、そこはやっぱり意識してやるようになってから、だんだんスピード乗れるようになってきて、ギリギリまでやっぱブレーキも使わずに攻めていけるっていう感じの走り方ができるようになったかなっていう実感は、ね、そうだね。例えばカーブが2つあってもうまくつなぐと1つのカーブとしてこうやっていけるからね、そうすると無理無駄がなくなってタイヤのこう押さえつけてる力がこう伸びたり縮んだりね、サスペンションがそういうのなく一定的をきれいにこういう縮んで伸びるっていうパターンやると 安心でより速くなるわけ。はい、ということで公道とはまた違うねサーキットならではのこう醍醐味、そういうのも知った上で安全マージンを取る方法を知って、高度ではその分を余裕で変えて抑えて走るというのも含めて、またさっきとでさらにね滑らかなシフトワークとかより華麗なフォームというものまでこう次につなげていきたいと思います。ぜひ次も行こうぜ、はい、で、はい、これでバンバンまた攻めてみましょう、はい、じゃあそういうことでさっきとに来るぞ、イエーイ。